チュニドラ、これの12球団バージョン。反対、ヒロカー、ヨコベイ、ヨミゼイ、訳すは、チュニドラ、オリバファ、千葉マリ、ベンキ、ラクゴー、セイブラ、ニチハイ、滑ってるバイ。実際ベンキが一番ゴロいいからしゃあない。やっぱりチュニドラが一番やな。こう見るとチュニドラのゴロの良さ以上だわ、ヨミゼイもいい。他の球団は単なる略称なんよな。都巨役。これの方が好き。投薬やろ。キョワローズ。阪神タイガース、新タイガー。ハンタガナ。ヨミジェイとニチハイ好き。ニチハイは90年代感感じる。コッパイナ。ボンハムナ。セイブラエイヤン。タマブラ。ヒロカーと略号のこれじゃない感。シマカプ。ヒロトヨ。パリーグ頃悪いな。この呼び名ならバファローズ警察出番ないな。オリバッハは呼びづらい。横浜はディーベイやろ。デナベイナ。横ベイをされやん。言うほどチュニドラ呼びに切れてる中日ファンっておるか？なんかファンも受け入れてるイメージなんやが。ベースなんかも最初別称だったのに愛称になったからな。さすがに申したれたが。チュニドラのおしゃれなところは中、日って間のうがなくなってるところや。ただ略すなら中ドラが正しいんやけど。チュニドラは若い子に流行りそう。チュニドラが一番可愛い。ヨミゼイもちょっと可愛くてくさ。ロテマリ可愛い。トキョ役だけちょっと可能性感じてる。やっぱチュニドラよな。